コーミーコは日系アメリカ人女優。マーロン・ブランドと共演した1957年の映画サヨナラで演じた花尾義役で知られる。高見にことも表記される。1925年にシアトルで生まれ、ロサンゼルスで育つ。両親は日本からの移民で、彼女は日系アメリカ人2世である。1942年に家族と共に、 アリゾナ州のヒラリバー戦争移住センターに収容される。さよならの監督ジョシュア・ローガンは最初に花を儀役としてオファーしたオードリー・ヘプバーンに断られたことから無名の女優を起用する方針に変更する。当時ロサンゼルスの旅行会社の店員として働いていた校が地元の二世祭りでタレントスカウトに見出される。 彼女はそれまで演技経験が全くなかったが、バラエティ誌は、さよならのレビューにおいて、彼女に肯定的な評価を与える。ワーナーブラザースは、さよならでの演技を評価し、彼女と長期契約を結ぶ。さよなら以降も彼女は、順調に様々な映画に出演し、ジェームズ・ガーナーや、ボブ・ホープ、ケイリー・グラント、ミフネ・トシローと共演する。映画と並行し、 ミフネとは1980年代のテレビシリーズ、将軍、将軍でも共演している。また彼女は、ミフネや黒沢明がハリウッドを訪問した際の通訳としても働く。こうは1944年に、ボルチモアで、同じ日系人俳優であるデール石本と、結婚、息子一人と娘一人を設けるが、1958年に離婚する。その後、 1963年にテレビのニュース番組ディレクター、レニー・ブロンドハイムと再婚する。ありがとうございます。